今回ですね、伊豆と千葉の方に。おお、すげえ。おお、すごい。めっちゃ綺麗。駐車場が砂利やった記憶がある。まあ、砂利やな。こっち。セットの方ね。はい。で、わさび丼ね。ツンとしてたかったからあれやったけど、今回結構ツンツンしてたね。じゃあ飯も食い終わって、はい、今からじゃあトイキン山の方に。うん、キンツン。そこっすね。ふぅ、トイキン山来た。あ、でも右って書いてますよ。かけねえわ。非常にうるさかったです。よっしゃ、金取りに行くで。めっちゃ暑いやん。なんか金のことになったら目覚めた、一気に。金のことになったら一気に目覚めたやろ。元気やな。ね、元気なやつ。ほら。これね、12.5。片手は無理です。重いや、無理やろ。いけますって。いや、無理無理。隙間に指入れることすら難しい。握力でやるしかない。あ、目の前に金塊があるというのに。キューだ。ちょっと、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 手どけて。え、本物やろこれ。うん。おー、誰か引っかいてパクロードしろ。引っかいて危なかった。ちょっと、ちょっと爪のこの間に入れて持って帰ろうとしてる。1回目はい。はい。ちなみに前回は何回？前回1個です。ああ、リベンジ成功してるやん。まあ、無事取れまして。そうですね、前1個しか取れなかったね。今回12個取れたんで。予習が。いやいや、本当ですよ。もう隣の人が焦るぐらいの勢いでしたからね。僕めっちゃ取ってるやんこいつみたいな。そのほんで、その横で俺はいいわって。いや、なんか最後らへん片手でやってます。もういい。はい、次金取り終わって次西伊豆スカイラインの方走っていきます。西伊豆スカイラインはタダやからね。タダでお金。はい、タダです。あ、そうなんや。タダです。でも昔は金取ってたっぽいな。そうですね、うん、あー、車来た。ゴー。あたしシモさん。あ、結構山道や。ほんまに注意やで、山道。結構枝がね、落ちてたり落ちてなかったり。やばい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 。注意しましょう。やばいやばい。落ちてたり落ちてなかったり。これ右やね。マーレがあって多分ね、右やね。あ、こっちか。そうそうそう。ほんまやったらこの左のさ、ホーム行きたかったんけど、峠。ちょっと時間がないからまた今度。ここめっちゃ綺麗やね。品峠。そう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 。西伊豆スカイラインですね。涼しい。うん。本当に台風来るんかなって感じの天気やな。ね、嵐の前の静けさってやつ。ねえ。すごいよね。え、マジか、もったいな。もったいない。あ、でも綺麗だからよかったね。綺麗かった。はい、待って。どうぞ。私が、はい。いやー、撮れてないの悲しかったわ。めっちゃ綺麗やったのに。え、綺麗か
お、並んでます。はい。超近所住宅。危な。はい。耐えた耐えた。箱根ターンパイクの方まで行くんですけど。はい。三台でお願いしたいんですけど。はい。はい。三台一緒になってますから。はい。人生出してください。あ、わかりました。じゃあ、なこちゃん先頭で行こうか。箱根の方で。これは左か。下さんもどうぞ。左やんな。左やね。これが伊豆スカイラインやね。でもあれなんやな、なんか出口がいっぱいあるね。ああ、そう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 、ね、なんか普通のスカイラインとちょっと違うね。そうなんです、ね、あ、綺麗やな。固まる？はい、うん、止まろうか。ゴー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 、はいはいはい。ここら辺でじゃあ、ジャリアージャリアーけど、ほほら、本気のジャリアン。前、前車了解。いけるやろ、はい。いや、綺麗やね。やっぱり H2 は加速が早いですね。そこだけそこだけそこだけ。それ乗ってる人に怒られますから、他の。あ、夕方にここを走るの初めてなんだけど、それ富士山も見えんで、ね、ほら左。コタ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 。ほら見えてます。わー、すごい富士だ。マウント富士や。マウント富士。あ、ここめっちゃいいロケーションじゃん。写真欲しかった。ここのスクショ撮って。ここのスクリーンショットですよ。なんかあのゴーグルで録画してもらえたら、あっちも、あそこ回るとき見えるんですよ。うん。富士が、あ、見えないわ。こいつが邪魔で見えへん。いやいや、めっちゃ言うやん。ちょっと伐採しようかな。マウント富士だ。オッケー。マウント富士だ。ここは何でもいいな。はい。はい。あー、いい感じ。すごいね。うん、ね、裾のあたりから上がっていって最後、ちょうど頂点そうだね、ってなってるのが、あの左が見えてんのがあれやな、静岡とか沼津とかそっちの市内やな。あー、マウント富士が見えてるね。ね、おー、すげえ。出てるね。廃墟なの。わあ、気持ちいい。綺麗やな。ええー。富士山が綺麗すぎやわ。はい。それで三台分。三台分。はい。はい。はい。ポケット。中継所ってあるで。な、あるやんな。うん、多分そうやと思う。東海道は1号線やから。もうこのバス停待ちたくないわ。夜絶対怖いやん。聞かれてもな、気づかんでな。うん。しかもなんか横に書いてる文字さ、なんか箱根の親ホヤフチっていう、なんていうんか知らんけど。あんな文字置かれてたらもう震えるわ。そんなんやろ。街灯ある？ここ。言い伝えみたいな。うん。街灯ないんじゃんこれ。あ、神奈川県や。街灯そこだけやん。ゴミを捨てていってね、いるんでしょうね。お、すげえ綺麗。ね、芦ノ湖スカイラインっていうのもあって、なんかさっきね、書いてたんだ。そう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 、いや、そこも時間があればと思ったけど、多分絶対足りへんなと思って予定に今回入れてなかったんですけど、どう考えても時間足らなかったな。そうなんですよ。じゃあちょうどね、石碑があって十国峠みたいな書いてあって、ちょうど後ろに富士山が見えると。で、今やったら多分見えてたかもしれないですけど、まあまあもう時間がないんで、まあ押してるんで。はい、宿題宿題。
宿題なんです。戦いが起こる。